こんにちは、ケイドラです。今日は2020年通常ガチャ当たりキャラランキングを発表しようと思います。こちらは前回ね、1週間前ぐらいに限定キャラの当たりキャラランキングをやったんですけども、それの通常ガチャ限バージョンですね。なので、鳥獣神祭とかコラボキャラは入ってきません。改めて言いますと、2020年の1月以降に登場、獣神化した通常ガチャキャラが対象になっています。図鑑で言うと、バルムンク以降のキャラになります。まあ今回サラスバティはまだ使ってないのでランキングには入れません。今言ったところが結構重要なんですけども、前回のコメント欄でなんでグラフィック入ってないのとかいうコメントが結構あったんですよね。そこはね、2020年の1月以降に登場したキャラっていう風に冒頭に話していたので、まあ、しっかりそこは聞いておいてほしいなと思います。まあ、あとは前回も話してるんですけども、これは僕個人的な独断と偏見によるランク付けです。なので、まあ結構皆さんの意見と違うところもあると思いますけども、まあそこはね、一つの意見だと思って聞いてもらいたいなと思います。未来期待ではなく、現環境で活躍してる性能を高く評価してるんで、まあ、今あんまり使い道ないよっていうキャラは、そんなに高くは評価してないっていう感じですね。でもやっぱりね、他と被ってないアビリティの希少性とかもね、結構重要になってくるんで、まあその辺を考慮したランキングっていう風になっています。まあ、やっぱね、限定キャラに比べて通常ガチャキャラはね、めちゃくちゃ数が多いんですよね。毎週獣神化して、毎月ね、6体とか3体とか通常ガチャ限定追加されてるんで、かなり多いんですよ。なので今回は10体じゃちょっと数が足りなさすぎたので、15体に増やしました。まあ15位とかその辺はね、軽く流していくんですけども、まあトップ7ぐらいからね、注目してほしいなというふうに思ってます。前置き長くなりました。では見ていきましょう。早速、獣神化回なんですけども、ダナミの回ですね。見ていきましょう。まあ、このキャラは、コネクトスキルに超アンチ重力バリアを持ってる貫通タイプでございます。まあ、やっぱり回にするだけで超スピード型っていうところでもう結構動きやすいし、まあ、貫通っていうところもね、超スピード型とかなり相性がいいんじゃないかなと思ってます。で、コネクトスキル発動するとトリプルアンチになりまして、特にやっぱりワープ魔法陣の活躍がね、今後見込めると思うんですよ。明日からね、新登場する同時切り安綱も、全く同じこの撃手でワープ魔法陣の対応があるんで、まあすごい怪しいんですよね。まあ最初なんかこのキャラ出た時はそんなになんか強くないんじゃないかなというふうに思ったんですけども、まあ、やっぱり超 AGB 超スピード型の機動力が高いし、まあ直近ではね、未開の銃ではかなり活躍したんじゃないかなと思ってます。友情火力は現環境ではもう波ですね。決して弱いわけではないんですけども、まあめっちゃ強いっていうわけでもないっていう感じです。まあ使った直後はなんかちょっとあれっていう感じだったんですけども、よく考えたら結構強いよねっていう話になりました。14位はスズランでございます。まあやっぱりトリプルアンチ、まあ最近めちゃくちゃ多いんですけども、トリプルアンチと爆発持ってるんで汎用性は高いかなと思います。まあ普通にノストラダムスとも相性は良いですね。で、攻撃力は結構低いんですけども、弱点キラーを加味するとかなり高ステータスなんじゃないかなと思ってます。レベル解放すると HP 28000ですからね。めちゃくちゃ高いですよね。艦隊組めばもう勝手に10万余裕で超えます。友情コンボもこの長距離クロスウェーブが弱点にぶっ刺さった時の火力はね、すごい出るんで、ちょっと狙うの難しいんですけども、面白いキャラですね。で、SS のチェインメテオも壁すり抜けがあるんで非常に当てやすい。かつ、自強化倍率結構高いんですよね。特に2段階目だと 2.5 倍にもなるんで、まあ、普通の殴りでも強いし、まあ、弱点往復とか仕上げると結構火力は出るんじゃないかなっていうところですね。まあ、結構使いやすいキャラだなと思ってます。13位はニャルラとホテプでございます。ゲージはありません。で、地雷を拾うと火力 2.5 倍になって、しかもトリプルアンチっていうところなんで、まあ、この組み合わせも結構多いですよね。まあ、埋水重力だったり、埋水魔法陣、あとは重力魔法陣とかも結構あるんで、汎用性はね、なかなか高いキャラかなと思います。あとは、最近高難易度のクエストで結構サソリが出るんですよね。ヒット数を稼ぐもしくは毒じゃないと倒せないので、まあ、結構そういう敵に対しては、やっぱりこの全敵毒メテオが役立つかなと思います。まあ、あとはね、限定キャラのムーアルファとの相性がいいですね。さらにもう一個の友情コンボ、パワーフィールドなんですけども、やっぱりこれは高難易度でかなり活躍するんで、まあ、今後さらに期待できるんじゃないかなと思ってます。で、あと SS ですね。ランダ SS なんですけど、まあ、吹っ飛ばすというよりかは、このランダの部分に重きを置いておりまして、しかもランダ回数めっちゃ少ないんですよ。イコール、この一発の倍率がめっちゃ高くて、確か1段階目8ターンなんですけども 3.5 倍とか、で、2段階目 5.5 倍っていう火力なんで、地雷を持った時に、それを殴ってあげるとめっちゃ火力出るんですよ。だからさらに地雷倍率がアップしてるクエストとかだったらすごいね、高火力を出してくれるんで、なんか想像以上に強いなっていう感じですね。
8ターンの威力じゃないなっていう風に感じました。まだ出た当初なんであまり注目されてないキャラかなっていう感じなんですけども、秘めたる可能性はかなり大きいので評価してますね。順位は真珠でございます。アンチギミックは重力バリアのみなんですけども、全ての敵のダメージを半分にしてくれるんで、まあ、これがやっぱ強いですね。まあ、実質ね、艦隊で使えば HP 倍の20万っていう風に言われてるんですけども、まあ本当に耐久値が高いキャラでございます。まあそれだけでも結構いいんですけども、友情コンボこれですね、砲撃型のグリッターボールが当たればめっちゃ強い。友情コンボ単発の火力だったら今一番強いんじゃないかなと思いますね。ボスの弱点に当たればすっごい高火力出るんでめちゃくちゃ面白いですね。ただ当たらないことも全然あるんで、ちょっとロマン砲っていうところなんですけども、まあ、この性能にこのね共有錠ついてるのは全然いいかなと思いました。でサブの防御力アップも味方サポートにもなるし、まあ、艦隊で使えばねさらにガチガチになれるんで強力です。追い打ちをかけるかのように SS はランダプラス回復もできるんで、もう防御のスペシャリストですね。なんで僕は代用しにくいキャラだなっていうふうに考えてるので、まあ、希少性が高くていい個性を出してるなというふうに思ってます。まあ、いかんせんモンスはねそんなにねその防御に特化する必要がないゲームなので、まあ、あまり注目はされてないんですけども、まあ、結構ね最近はなんか限定ミッションとかで、まあ、耐久が必須のところとか出てきてるんで、まあ、じわじわともっと評価上がってくるんじゃないかなと思います。11位はスルガトでございます。トリプルアンチで結構使いやすくて、近畿の17だったり豪絶のノクタンで適正ですね。まあやっぱり SS は強いですね。継続の実況化なんですけども、まあ実質ね2回 SS 売ってるようなもんですよね。1段階目の倍率 1.25 倍、2段階目だと 1.5 倍って言って、まあぶっ壊れではないんですけども、まあやっぱり使いやすいかなと思います。まあ、便利なキャラなんですけども、まあ、それぞれのクエストでは、まあ、最適枠ではないんですよね。まあ、近畿17だったらパールバティがいたりとか、豪絶ノクタンだったら他にもねユグとかツタンカーメンだったり三日月宗近もいるんで、キャラ持ちがいい人はちょっと使わない場面も全然あるかなと思いました。まあ、やっぱりでも便利屋さんなんでね、難しいクエストで適正もらってるのはいいキャラかなと思ってます。10位はワールドカイでございます。まあ結構ね強化されますね。重心化でも一応情報修正入って超 HGB とかもらっていたんですけども、まあそっからマインスイーパー M になってキラーももらったのでだいぶ強くなってます。まあ、さらに超 HGB プラス重力バリアキラーっていうのはめちゃくちゃ相性いいので、まあ重力バリアのクエストでは非常に扱いやすい強いキャラかなと思ってます。友情にもしっかりキラーが乗ってくるんで火力も与えやすいし、両方とも闇属性なんでね、光属性に対しては結構な火力を出してくれます。でさらに SS ターン短縮をもらったので遅延 SS もかなり使いやすくなりましたね。やっぱりその24プラス4っていうのは結構長さがネックだったんですけども、まあ、短縮によって使いやすくなったので、まあ、重心が下位で結構バケたかなと思います。ただコネクトスキルがちょっと難しいんですよね。バランス型のキャラを2体以上入れたら発動しないんで、スピード型だったり砲撃型パワー型が必須になってきます。まあ、やっぱりねコネクトスキルね、または〇〇でも可能っていうやつが欲しいですね。9位はチャチャでございます。トリプルアンチに変わりました。まあイコール汎用性が上がりましたね。さらに友情コンボが砲撃型の中距離拡散弾9と反射衝撃波10になんですけども、あこれがね結構強いですね。まあサビュージョの反射衝撃波の方なんですけども、まあ砲撃型っていうところだけでも強いんですけど、ゆっくり持ってるんですよね。なんでゆっくり出た時の火力はすごかった。まあ、結構使ってて楽しいなというふうに感じます。カタログスペックよりも使ったらめっちゃ評価が上がったキャラでございます。さらに弱点露出も持ってて SS 短縮もあるんで非常に火力サポートにも向いてるし、まあ、パーティーバランスを良くするいいキャラかなっていうふうに思ってます。8位はルビーでございます。やっぱり砲撃型プラス友情ブーストによる友情コンボの威力が半端なく強いっていう感じですね。まあ、このツインダンクレーザーイエレとか長距離貫通ホーミングジュニーっていうのはこっから威力 1.5 倍上がるんでとんでもない火力を出してくれます。さらに SS ターン短縮を持って反撃 SS をもらってます。反撃 SS を打てば勝手にツインダンクレーザー EL はロックオンして放ってくれるし、長距離貫通ホーミング中にもまんべんなく攻撃してくれるんですけども、まあ、反撃 SS はダメージが半分になるんですけども、超砲撃型にしてあげるとこの半分のダメージを等倍にできるんですよね。なんでめちゃくちゃ強い。半分でさえ強かったのに等倍で出せるのはねすごいんですよね。まあ、友情コンボだけで簡単にボスに対して200万300万出してくれたりするんで非常に強力です。しかもね継続ターンが長くて1段階目で2周、2段階目だったら3周継続なんで、もう1回打ってあげればもうほぼ、まあ、ずっとね反撃モードを
継続できるんでめちゃくちゃ強いです。ただやっぱりギミックの対応力の低さとステータスの低さが否めないので、まあ、完全なる砲台キャラとして活用してください。次7位ですね、クエリでございます。4つアンチアビリティをもらって、さらにアンチ減速壁と、まあ、超アンチウィンドウがね最近めっちゃ増えてるんでね、まあ、今後さらに活躍する可能性を秘めてるかなと思ってます。やっぱりね想像以上に強かったのがこの砲撃型のツイン反射レーザーですね。範囲が広くてさらに威力も高いので、ちょっとね当て方は難しいんですけども、しっかりボスの弱点オフとかできる当て方をすると非常に大ダメージが狙えるんで、なかなか優秀かなと思ってます。さらにレーザーバリア消滅 SS ですね、これが結構倍率高くて1段階目が 1.5 倍、2段階目が3倍になってるんですよね。めちゃめちゃ倍率高い、こんな高いんかって思ったんですけど、すごいですね。 HP もレベル解放を押し上げれば3万ぐらいになりますし、ステータスも十分かなと思います。あとねやっぱ今現環境で、まあ、トップを走る2フォールとめちゃくちゃ相性がいいんですよね。まず爆発持ってるっていうところと SS でレーザーバリアを消せる、しかもアンチギミックの対応が一緒っていうところなんで、まあ、かなり相方としても活躍してくれるんじゃないかなと思ってます。まあ、結構ね好きな方はクエリーにも挑戦権解放してあげて、まあ、トゥーフォールと同じように、まあ、大活躍させてあげてるって方も多いと思います。まあ、ただやっぱり攻撃力だけはちょっと低いので、まあ、そこはちょっとねカバーしたいところですね。コスモ族なんでね他のキャラと相性は良くないんですけども、まあ、自強化倍率が高い分そこを補ってあげるとさらに火力も出してくれるんでカバーしたいかなと思います。6位は火花でございます。まあ、結構サンゴと似てるところがあるんですけども、アンチブロックがあるんで、まあ、これによってビーラだったりコンプレックスの適性をもらってます。入場コンボの火力は環境的には決して強いとは言えないですね。まあ、これで強いって言えない時代になってきてるんで、かなりインフレしてるなっていう風に感じるんですけども。で、やっぱり魅力なのは自強化 SS ですね。これが1段階目 1.8 倍、2段階目が 2.6 倍なんで、非常に高いですね。1.8 倍だったら、まあ、普通に考えて20ターンとか24ターンの SS ぐらいの倍率なんですけども、8ターンで 1.8 倍はね、やばいね。まあ、さらに挑戦権解放してあげれば超スピード型になるんで、まあ、結構このね高い SS 倍率と相性が良くて強キャラなんじゃないかなと思います。ただねやっぱりキルア持ってる方だったらビーラとコンプレックス以外だったらキルア使うよっていう方も結構いると思うんで、そこの被りがあるからちょっとランキングは下げたっていうところですね。まあ、もちろん属性が違うんで使えるとこは違うんですけども、キルアで挑戦権解放してる人だったら多分火花よりもキルア使う方が多いと思うので、こういう風にしました。5位はラー重心化回ですね。やっぱりねコネクトスキルめっちゃ発動させやすいんですよね。光属性以外を1体入れるだけで OK なので、コネクトスキルの中ではかなり発動させやすい方ですね。まあ、何が強いかっていうと、まあ、重心化回してかなり化けたんですけども、爆絶だったり超絶でめちゃくちゃ多くの適性をもらってまして、悠長コンボも強くなりますね。超強貫通ホーミング18と超強爆発、汎用性が高い悠長コンボなんですけども、味方サポートもできるし自身のねホーミング火力も高いので強力です。ステータスもねやっぱり高くて超 HP もあって、しかも超バランス型もね解放されてるんで、重心化回の中ではもうトップなんじゃないかなと思ってます。まあ、さらに SS もねちょっと使いにくかったところがあったんですけども、自強化 SS プラス最後に貼り付きフレームなので使いにくさは排除されました。まあ、全体的にこのキャラも魔改造されたと言っても過言ではないので、まあ、かなりいいキャラになったなと思ってます。4位はアトムでございます。飛行超アンチダメージオールアンチウィンドウゲージで厳重キラー L のキャラですね。まあ、加速と爆発っていうサポート性能が非常に高いキャラなんですけども、回転率の高いオールアンチ SS だったり、もともとスピードが高いっていうところなんで、かなり使い勝手がいいキャラかなっていうふうに思います。スピード型なんで挑戦権解放してあげるのも結構おすすめですし、めちゃくちゃ多くのクエストで便利屋さんとして活躍します。近畿の4だったり今だったら25のねナユマラにも結構使われてるんで使いどころも多いかなと思います。あと厳重キラー L も、まあ、結構プニとかにねキラーが乗りやすいので意外とね活躍してくれます。もちろんね高難度クエスト以外でも爆発があるんで使いやすいし、パーティーに1体入れておくだけで結構バランスは良くなるキャラかなというふうに思ってます。まあ、もちろん友情コンボだけでサクサクできるっていう感じではなくて、まあ、高難度向けなんですけども、高難度で本当にねあの味方サポートに優れてるキャラなんで評価されたなというふうに思ってます。3位はサンゴでございます。多分ね通常キャラで超マインスイーパーついたのはサンゴが初めてですよね。なんでかなり珍しくていいとこもらったなっていうふうに思ってるんですけども、まあね本当に今後、まあ、来年とかなったらほとんどのキャラが超マインスイーパーとか持ってるかもしれないんですけども、現状はねかなり希少性が高いとこもらってるんで強くなったなと思います。友情コンボの火力も結構高くて、
反射射撃は12と超強貫通ロックオン射撃は6ですね。しかもキラー相手には2倍の火力を出してくれます。まああんまりキラー相手っていうのは多くないんですけども、まあもちろんキラー乗る相手じゃなくても結構火力は出ます。さらに弱点特攻 SS ですね。これは超マインスイーパーともめちゃくちゃ相性が良くて、ステージ移行時は4発分火力 1.5 倍なんで、結構ねいろんな敵をねこの弱点特攻 SS でぶっ倒すことができます。まあ、実装後すぐに超究極の絶望ピープルでもハマったので評価が上がったんじゃないかなと思ってます。ステータスもねかなり高くて、攻撃力に関してはまあ高いですね。うん、限定キャラ並みの攻撃力をもらってるんで優秀なキャラかなというふうに思ってます。2位はアザトースでございます。 HP はめちゃくちゃ低いんですけども、その分攻撃力とスピードがめちゃくちゃ高いです。さらに底力 EL によって火力を3倍に跳ね上げることができるんですよね。3倍はやばい。しかも友情コンボが超強防御弾ブラストと超強爆発持ってるんで、さらに敵の防御力を下げつつ、まあ、爆発で味方サポートもできるんで優秀です。超線形解放してあげれば超スピード型なんで、こっから機動力も上がるっていうところで、なかなかにエグいキャラかなと思ってます。まあ、近畿18だったり剛術のビーラでも使えるし、ちょっとねこれは高等テクニックになるんですけども、あえてダメージオールとか地雷が出るクエストに連れて行ってあげて、もう HP をねもう半分切らせる、もしくはゼロにして、そっからねこいつの底力 EL の殴りで強行突破していくっていうこともできるんで、なんかね、まあ、超アンチダメージオールとかマインスイーパー L じゃない形でギミックを火力に変えてくれるキャラかなというふうに思ってます。これに関してはそこまでおすすめできないんですけども、まあ、そういう使い方もあるよっていうところなんで、意外と汎用性は高いキャラかなと思ってます。まあ、底力 EL さえ発動してあげれば実質全敵キラー EL にもなれるんで結構気に入ってますね。今回の1位はユグドラシルでございます。ギミックを火力に変えるアビリティを2つ持ってますね。マインスイーパー L と超アンチウィンド。友情コンボ両方とも無属性なんですけども、超強トライパルスと超絶爆発ですね。これが思ったより火力を出してくれます。まあ、特に超絶爆発なんか威力一発5万8000なんで高いし、まあ、爆発誘発もできるんでかなり優秀かなというふうに思っています。剛術のノクターンとパラドクス2つ適性もらってるんですよね。なんで剛術ポイントも稼ぎやすいキャラかなというふうに思ってて、もちろん超絶だったり爆絶、さらには通常降臨でも使えるんで、まあ、汎用性の塊かなと思ってます。さらにユグ固有の SS を持ってて、縦ライン上の敵に大ダメージを出してくれるちょっとメテオ的な感じなんですけども、まあ追い打ち SS ですね。まあ、それが結構強いなというところで、まあそのしっかり強化してあげれば剛術ノクターンで大活躍をしてくれるんで、まあ、難しいと言われていた雑魚処理を簡単にしてくれるんで、まあ、救世主ですね。4月25日の特別モンスターニュースで重心化したキャラなんでかなり強くされてるんですけども、やっぱりこの古いだけあってね、みんなが期待してた分それに応えてくれたかなというふうに思ってます。ユグは本当にありがたい強化されたなと思ってます。はい、ということでランキングの発表終わったんですけども、今回ねランキングから除外したキャラ、結構悩んだキャラを紹介しておきますと、まず足利ヨシテルですね。このキャラは電撃弾の火力がめっちゃ高いキャラなんですけども、やっぱりちょっと当てにくさが目立つかなというふうに思います。まあダンク方式なんでね扱い方が難しいっていうところと、まあ、壁際に落ちちゃったら本当にねもう壁にしか出ないんで、まあ、火力感にムラがあるかなというふうに思いました。あとね適正となったザナドゥなんですけども、今は鬼丸国綱が出て、まあ、一緒に僕使ったことあるんですけども、鬼丸の方が圧倒的に強かったんですよ。まあ、もちろん雑魚処理とかはできたんですけども、まあそのザナドゥで使うにしてもやっぱりね狙って当てるのが難しかったので、数使ってくると、まあ、やっぱり周回とかには不向きになってくるんで、今回ランキングからは省きました。ただね超砲撃型にしてあげれば爆発拾いながら自身で電撃弾飛ばせるんで、まあ、そういう使い方はあるんですけども、まあ活躍するザナドゥでもちょっと1位の座は奪われちゃったので今回ランキングからは落としました。次レヴィですね。まあ、強豪揃いの水属性っていうところなんでちょっと省かせていただきました。まあ、友情コンボ追撃貫通弾っていうところはちょっと現状的にはバランス型っていうところもあるんで強いとは言えない。まあ、超 AGB アンチブロックバイタルキラーっていうところでめちゃくちゃねアビリティは強いんですけども、水属性じゃなかったら多分入ってましたねこれがね。うん、あの闇属性だったり光属性だったり貴族生だったら入ってきたと思うんですけども、やっぱ強豪が多いので今回は省かせていただきました。次ヤタカラスですね。こちらも強豪揃いの水属性で閻魔天界の適性になりました。ただね閻魔天界以外では、まあ、土適性っていう感じは現状少なくて、まあ、あと閻魔天界で土適性っていうところだけでは評価できないので今回はランキングから省きました。まあ、最近増えております超アンチウィンドウのね
活躍に期待したいかなと思ってます。最後はロキの回ですね。まあこれね、やっぱり悪くはないんですけども、やっぱりね、2・4・オールの存在が大きいかなと思います。タイミング悪かったね。同じような性能で圧倒的に強いキャラがいるので、今回は省かせてもらいました。まあ、ギミック対応もかなり増えてね、使いやすくはなったとは言っても、まあ、やっぱりね、毎月幻想壁っていうところは、シャーロック・ホームズだったり、まあ、あとは、風神雷神だったりね、上には上がいるんで、最適性をもらえなかったっていうところで、今回は省かせていただきました。まあ、未開の第17では結構強かったですね。今回のランキングは以上になります。まあね、冒頭にも話しました通り、2020年の1月以降に登場したキャラが対象なので、ローレライは入りません。結構コメント欄で来ると思うんですけども、しっかりね冒頭も見てほしいなと思います。それではご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価、チャンネル登録の方もお願いいたします。モチベーションつながるんで、ぜひお願いします。それではありがとうございました。バイバイ。